宝くじに当たるより難しいと言われている航空機事故ですが、実際毎年のように死亡事故が発生しています。乗客として乗っているのであれば、特に飛行機の運航に対してできることはないかもしれませんが、もしパイロットを目指すのであれば、フライトのどのフェーズで事故が起きやすいのか知っていると、よりそのフェーズで気を引き締めることができるでしょう。今回はフライトのどのフェーズで事故がより多く起きているのかご紹介します。この図は左から右にかけて飛行機のフライトのフェーズが9つに分けられています。それぞれ離陸前タクシング、離陸、初期上昇、上昇、クルーズ、降下、マニューバー、アプローチ、ランディング、その他です。見ての通りですが、コロナ禍で一番事故が引き起こりやすいベスト3フェーズは、1位、着陸 24.1%、2位、離陸、初期上昇 23.4%、3位、クルーズ 15.7% となっています。クリティカル11ミニッツをご存知ですか？離陸の3分間と着陸前の8分間の合計11分間のことをクリティカル11ミニッツ、もしくは日本語で魔の11分間と呼ばれています。この間に事故が大きく起こってしまっているので、パイロットには特に気を引き締めていこうという注意喚起しているのです。人間の集中力はそう長くは続きません。離着陸時に集中力を最大にして、それほど集中力が必要ないフェーズでメリハリをつけなければ、疲労が蓄積し、大事な着陸フェーズなどで集中力が発揮できなくなってしまいます。離着陸時には地面がとても近くなっているので、安全マージンがとても少ないです。例えば1万フィートでうっかり500フィート高度をずらしてしまうのと、地面から600フィートのショートファイナルで500フィートずれるのは大違いです。ちなみに着陸時の方が統計的に事故が起こる可能性が高いかもしれませんが、離陸の時に事故が引き起こる方が悲惨な結果を招く可能性が高いのではないでしょうか。それは離陸時には燃料を大量に積んでおり、離陸速度の方が着陸速度よりも速いからです。離陸よりも着陸の方がわずかではありますが、事故が起きやすいことが分かりました。離着陸時には地面との距離が近いので危ないのは分かりますが、クルーズのフェーズでの事故発生件数が3番目に多いのは気の緩みが関係しているかもしれません。離着陸時に加え、クルーズ飛行も注意して飛行しなければいけないことが分かりました。しかしずっと集中していては、大事な時に集中力が発揮できなくなってしまうので、集中力の関係をうまくつける必要があるようですね。今回は事故が起きやすいフェーズについてご紹介しました。